小学校2年生ぐらいですね。兄の練習を見に行くうちに自分もやりたいなと思って、リンクに行かないでも道路でスティックとボールだけで毎日のようにアイスホッケーをして遊んでました。アイスホッケーを始めるときは防具は結構高価なものなので、その入りたいチームの先輩方からお下がりという形でもらったり、ちょっと大きいんですけど無理やりつけてやってましたね。チームメイトはお互いに毎日会ってるので、ちょっとした変化でも今日ちょっとあの子具合悪そうだよねとか分かり合えてるというか、家族みたいな存在です。アイスホッケーはやっぱスピードと迫力が一番の魅力だと思います。攻めてるなって思ったら次は守りだったり、本当に攻守の切り替えが早くて40秒から1分ぐらいでどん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 選手が入れ替わっていくので、そういうところも見ていただくと面白いと思います。オリンピックの出場権を獲得できて、でもやっぱりその獲得するまでに本当に見えないところでいろんな方にサポートしていただいてるんだなっていうふうにすごい実感してますし、やっぱりそういう方々のためにもやっぱり自分たちがもっともっと強くなって全国の皆さんの応援に応えられるように頑張りたいと思います。